はい、皆さんこんにちは、アチでございます。フォールアウト3のパート65ですね。あ、やっていきたいと思います。なかなか大変です。スティムパックえらい使っちゃった。コンバットアーマーで荷物が重くて走れません。ハンティングラフとりあえずね、それとアパレルでコンバットアーマーですね。だいぶ減っちゃったんだね。たんまりね、使っちゃったんでね。あとあれですね、間違いなく私ラリりすぎてる気がするんだけど、球がね、全然パーセント表示のような感じがしないですね。また始末リスト来ましたね。でこちらの方、中国軍のアサルトライフルだった。よかった。これが中国軍のアサルトライフルはね、すごい威力高いんでね。これね、よいしょ。で、あなた、ミニガン持ってたよね、一人。あ、これか、ミニガン。ミニガンいらないわ。ハンティングライフルもいらない。で、なんか浮いてるね。浅い子のね、効果が切れました。モルパインの効果が切れました。ショットガン、シュルタロン、コンバット、パルス、あ、全部、いい人ですね、この人もね。さあ、消費した分回収できればいいんですけど、できたのかな、回収。ここがどこなのか分かる前にも戦闘始まってましたもんね。あ、こんなもんかな。うん、こんなもんだね。そうだね。じゃあね、じゃあとりあえずあとはあれですね、これ。なんかあるんだけど、あ、電子技術ペイントガン。これはコンダクターはいらないな。これでもなんかのセットになってそう。あ、取っちゃった。いらないね、重いからね。これコンダクターだっけ。コンダクターはいらないよね。あれ、オートバイのガソリンタンクね、これはいりませんので、さあちょっと休憩しましょうか。休憩といっても今何時だろう。7時なんで12時間寝ましょうか。さん登りましたね。で、ここ何だったの？出てきたんだけど、体力ちょっとやばいね。散々被弾したもんで、消火栓ないかな。今ここどこなのかな？ワールドマップ。え、こんなとこ出てんのね。ああ、教会があって。あ、こういうとこ出たのね。あ、なんかいかにも。あ、もうすでに見つかっちゃった。あ、またか。しかもミニガンだ。ちょっとゆっくり逃げよう。ミニガンは嫌だな。あ、電気つけっぱなしだね、私ね。このゲームね、やばいのね、挟まったりするとね、動けなくなっちゃうときあるんで。いるのか。あ、いるね。これ当たったらいいけどね。ちょっと待ってくださいね。あ、これで倍率変えれるのか。LR で変えれましたね。
まあいいか、パズ打ってみよっか。当たったらラッキーだもんね。うん、当たらないか。あ、逃げた、逃げちゃったね。私だいぶねステルスが良くなってきましたね。あ、いるね。でもこれ当たらないだろうね。あ、当たるかな。全然当たんない。あ、バレたね。近寄るの待ちましょう。ショットガン、いや、アサルトのライフルだかな。あ、か、被爆してる。いやー、ここ被爆地できまくりだ。あ、彼らね、そんなとこへっちゃらなんですよね。よいしょ。回収。たも6発だけか。あ、あそこにもいた。いや、もうショットガンに行っちゃいましょう。いや、水多すぎ。なんか弾詰まってたみたいな。めっちゃ至近距離でそんだけしか減らないの、すごい。レベルが、ああ、何あげよう。エナジーウェポンあげるとダメだね。ロックピックもあげといた方がいいね。メディシン50にしておこう。で、リペア2ぐらいでいいかな。で、サイエンスは3にしておこうか。で、スモールガンズも3で、あ、スニーキングもあるわ。効果的なのはこっちかな。いや、スモールガン51にしときたい気もするんだけど、あ、51にしときましょうか。いや、あ、そうだね。そうだね。スニーキングを上げとくか。はい。で、次がですね。あ、だいぶ増えてきましたね。使えるのが。コンテナなどを開けた時に見つかる。いや、これはいらないです。カルムが中立である限りスピーチ。いやー、これもいいです。ライフル、もしくは同様の両手武器使用時にバッツの命中度かなり上昇します。これだね。この件探索コンテナだ。これはいいです。ブラッディアいいです。狡猾な、はいはい、あ、スピーチとバーターがね。ラッドロジー、あー、これもいいですね。チャイルドアットハート、これもいいね。学習能力、獲得経験値はいいですね。別にスペシャルも上げる必要ないですね。じゃあやっぱりね、やっぱりね、この場合コマンドですね。かなり上がります。はい、さあ、よいしょ。あ、ロックがね、お、何の音。ああ、これでね、ちょっとね、そうだね、もうここでね、あのモイラさんのやつ片付けておくか。もうここは私また来れるでしょ。で、パブリスコミック
って言ってるぐらいなんで。ちなみにこれがね、すっごいあれなんです。もう被爆しまくりのはず。違うか、あ、2しか行かないか。あら、もっとガスガス行くかなと思ったんですけど、これじゃあんまり行かないよね。でも死にやすくはないか。あ、今もう300行ってるのね。さあ600までこれで我慢しましょうか。30秒で100上がるのね。347。あ、もっとガンガン行くかなと思ってましたけどね。やっぱあの緑の光る液が出てるやつぐらいだったらもっと行くのかな。381。まだまだもうちょいですね。もう一回見ておこう。モイラさんのクエストが600。ああ、放射のレベルが上昇しました。高度な、なんとかって今出ましたね。420。あ、なんなってる？アジリティがマイナス2。ああ、結構副作用いろいろ出てますね。ちょっと怖なってきたんで。440。あ、でもまだまだだな。3が最高か。これで、あ、まだ500いってない。てかまあ行ったらあの右上に出るんでしょうね、クエスト完了みたいなのが。あ、誰かいる。あ、捕虜がいるんだ。あ、だから彼らがいたのね。あのスーパーミュータントさんがね。今どれぐらい？ 556。 いいね。え、今で？ 580。 今で595。もういいんじゃない？あ、来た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 。あー、何？なんか、あ、完了したオプションが。うわー、傍から見たらどうなんだろう。あ、そう、普通ね。千鳥足になるとかあるのかな。ないね。よし、助けて。いや、もう散々な目に遭っちゃったよ。ほどいてあげましょうか。本当にありがとう。もう絶対に助からないと思ってた。さあ、これを受け取って。拘束される前に何とか隠しておいたものなんだけど、これぐらいしかお礼ができなくて。はい、それをいただく。さあ出ていき。あー、いや、まあそれいただきましょう。二度と捕まらないようにするわ。あんまり、あ、これもカルマ上昇すんのね。あ、これは買おうか。そっかそっか。じゃあね、ちょっともうモイラさんとこ戻りましょう。ファーストトリップできなかったらびっくりするけどね、副作用かなんかで。やっとレベル8か。先長そうだね。よいしょ。電気ついちゃってるかな。もう千鳥足でモイラさんのところに駆け込みますよ、本当にね。よいしょ。気分でも悪いの？ガイガーカウンターの数値が振り切っちゃった。ある種振り切れてますよ。これも壁を通り抜けられるほどの放射が浴びてしまった。セリフ変わってるんですね。確かに熱で真っ赤ね。じっとして動かないで。どんな感じか話してくれたらすぐに直してあげるわ。悪いところは直してあげる。疲れすぎて皮肉すら言えない。あなたってラッキーよ。
ここまで行くと普通ならダメなんだけど、今回は普通お目にかかれない私の実験トリックがあるからね。メモを取ったら自家製の調合薬でそのひどい放射能の面倒を見てあげるから。こんなに重度の人で試したことはないけど、ちゃんと効くはずよ。ドキドキするわね。バラモンのミルクを少し、磁石を2つと、それと何かハッピーな気持ちでも。あなたが生きてるってことはいいニュースね。でも副作用があったの。ちょっとしたことよ。少なくとも良性みたいよ。放射能の薬をあげるわ。ケイトの玉で遊ぶ子猫みたいに DNA をねじってごめんなさいっていう私の気持ちよ。放射能復活を得た。モイラの実験は思わぬ副作用をもたらしました。今からは多くの放射能を浴びると重症を立て足が自動的に再生します。爽快な、あ、副作用あるのね。一緒に浴びることが完了した。間違いないか。ああね、はい。よくやってくれたわ。あとはネズミの調理方法のセクションを追加すればこの章は終わりね。お礼にこれ、スティームパックをたくさん貯めておいたの。あと2章も残ってるんだから必要になるわ。ああ、ここね。ああ、経験値も入って、準備できてないね。休憩とかしてください。いいわ、どうしてもって言うなら。ね、はあ、じゃあ上もあるかな。あ、またお金復活してますね。ああ、私も増えた。アパレルはいいか。いいね。あ、ウェポン、コンバットショットガンじゃなくてハンティングライフル、結構売れそうな。ああ、そうでもないね。ただまあ、ハンティングライフルはね、あれだからね、もう、スーパーミュータントさん来るとね、バンバン行っちゃうでね、手に入っちゃうんでね。まあこんなもんかな、今回の商いは。うん、しっかりね。じゃあとりあえず一回家帰りましょう。気をつけ。ああ、ちょっと休憩ね。まあ家帰ったところで終わりたいと思いますね。いやいや、まあ今回というか、あそこの教会でしたっけ。じゃあ教会じゃないね、コミックなんちゃら。大変でしたね。あんなにタロンとスーパーミュータントの鉢合わせのところに出てしまったっていう感じですね。よいしょ。はい、というわけでね、じゃあこの辺で終わっておきたいと思います。フォールアウト3パート65、この辺で終わっておきます。どうもありがとうございました。